ところね、鈴鳴りが聞こえるんだよね。アクセルオフした時とかクラッチ切った時、駆動力がね、抜けた時にこういう音がする。でベルト、ドライブベルト泣いてんのかなと思って、ちょっと何塗ってるかね、ツイッターで情報もらって、シリコングリスでいいっていうことなんでね、V ベルトの側面にシリコングリス塗ったんだけど収まらない。